はいどうもと言っておるでしょうね。今回はですね、この、動画を撮ってたんですけど、音はなかったのでアフレコで届けていきたいと思います。今日はですね、皆さんが結構、質問あったさばきについて、踏切前のさばきとかについてお話しできればなっていうふうに多分言ってると思います。覚えてないです、この時なんて喋ってたか。実はね、この時口パクです。はい、嘘です。音が消える、あ、この T シャツいいでしょうって多分言う話してますね。このシャツはあの下の概要欄の方にショップが貼ってますので、ぜひそちらを見てくださいと多分言ってるでしょう。わかんないです、はい。ってなわけで今回、さばきについて、この後、動画を交えて説明していきたいと思いますって言って、ああもう行く、あ、行きますか。ちょっとあの変なところで止まってますけど、なんかね、空でキランと光ったんじゃないかみたいなことをするんだと。今回はちょっとウコトロを使いながら、ちょっとスローもお見せしながら、解説していきたいなというふうに思いますので、ぜひ見てください。一つ目の動き、はい、この動きね、しっかりと、上から乗る、上からしっかりと乗っていく。その時に、つま先から入らないように、こう上からしっかり叩いていくっていうのを意識しながら、やっていくと、さばきにつながっていくと思いますので、ぜひもう一度、もう一度じゃないね、はい、そう、上から上から上から叩く、上から叩く、上から叩く、上から叩いて踏み切りにつなげる。わかりますか。もう一度見て、ちょっと、倍速で見ていきたいと思いますので、はい、等倍、はい、上から、はい、この動き、この動きしっかり上から叩いていくと、次の動きは何でしょうか。はい、上、同じ動きですね。同じ動きで上から上からって、これダメなれ、これダメなれ、はい、見ていきましょう。ダメなれをスローで、つま先から入ってしまうと、減速になってしまいますので、これはダメな動きとなります。見てください、スローでやりますね。上から叩けずに、ほら、つま先にから、ほら、足、つま先が下に降りて、つま先からついてブレーキをかけている、こうブレーキをかけてしまっている、ブレーキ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 、はい、等倍でもう一回見てもらいましょうかね。ブレーキをかけてしまっている、こういうさばきの仕方はダメですよっていう動きです。極端ですけどね、こんな感じはダメですっていう動き、はい、次どんな動き、あ、これ OK ですっていう、しっかり、逆から来たね、しっかり上から上から乗る、これちょっとね、自分の体より後ろにちょっとつきすぎてるんですけど、実際走るときはこんな後ろにはつかないです。上から上からっていうね、しっかり上から地面をこう、上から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 っていう感じで進んでますね。いいですね、はい、これダメなれ、はい、逆からなんかダメなれ来ましたね。普通のスピードで見ていきましょう。こう、わかりますかね、踏み切り前にさばきを入れると思うんですけど、さばくときに、つま先から入ってしまって減速をするという、なんかこの時のジムなんか面白いね。つま先から入って、ほら、つま先から入って減速をしてる、わかりますかね。上から行かずにつま先からついて減速をしてしまう、はい、もう一度ゆっくり見ていきますよ。つま先から、入ってる、あ、つま先から入って減速してる、はいはい、わかりますかね。この動きがダメですよっていうの、はい、普通のスピードでもう一度、はい、こんな感じですね。こうやってこう上からしっかり叩きましょうって、これがダメですよ、はい。で、もう一つ、足が流れてしまうと、さばきっていうのができなくなってしまいますので、こうやって地面を蹴るような、こうやって蹴るような動きは、しないように蹴るっていうような動きはしてはいけないと僕は思ってますので、それをしてしまうとさばきが、遅れてしまいます。後ろの、なんて言うんでしょう、足の動きが大きくなってしまうと、
やっぱり前に足を持ってくるまでには時間かかってしまいますので、それで、ロスしてしまうので気をつけてください。はい、こういう蹴るのはダメよっていう、はい、こうしっかり持ってくる、はい、蹴らずに前に持ってくる、はい。その時に僕が意識しているところは、後ろの足をすぐ前に持ってくる。あ、この時の顔すぐ見て、この時の顔見て、ほら見て、みんなこの時むっちゃ年取った。あ、そんないいか。一回持ってくる時に僕のイメージとしては、足の軌道ですかね、かかとをお尻の下っていうか、まあ体の真下ぐらいのところに、かかとを持ってきて、お尻に当たるぐらいまで引きつけるっていうイメージを、実際この動きを、走りの中とかさばきの中ではしないんですけど、こういう意識づけのドリルとかするときは結構、かかとをお尻に、でお尻の一番こうトップの出っ張ってるところに持っていってしまうと、蹴り込んで足が流れるということになるので、なるべく体の真下のところに近いお尻のところにかかとを当てるようにっていうのを意識して持ってくる。こんな感じで持ってくる。ちょっとスローで見ようかな。こんな感じでゆっくりで見るとパンとつくときにはもう足は出てる、つくときに出てる、ここつくときにはしっかり出るっていうのが、素早い、さばきにも近づいてきますので、足は流れないっていう動きにもなってくると思うので、ここを意識して、僕の場合はかかとをお尻の下のところに、下というか、まあ、体の真下に近いところのお尻の下、付け根ハムに近いところにかかとを当てるっていうようなイメージで僕はやってます。これがダメな例ですね。蹴り込んでしまって、あ、もう一回見ようね、蹴り込んでしまってお尻の後ろに当たってるじゃないですか、この時。そうすると突く時には足が出てない、足が出ずにその後に足が出てくるというので、さばきもできん、さばきも遅くなってしまいますし、ですね、なんて言うんでしょう、踏み切りの時のリードレックは遅れてしまいますので、蹴り込んでこう持ってこないように、これがダメな例です。蹴り込んで持ってくるというのがダメな例です。はい、この動きダメですね。これはやめてくださいということ。はい、こうしっかりとこう、これが僕結構意識づけのドリルで、前から見たらこんな感じです、こんな感じです。で、切り返しの時に、前の方で意識するのは内もも、僕は内ももをすり合わせるっていうようなイメージを持って、もも上げとかさばきとかを練習したりするので、ぜひ、皆様もちょっと意識的に、いいかどうかわからないですけど試してみてください。内ももをしっかりする、吸ってますね、しっかり吸ってますね、内ももするっていうようなイメージでやるとしっかり足も出てきますので、僕はそれでピョンと意識をつけました。ゆっくり見ていきましょう。2ステップかな、これは。吸って細、吸ってますね。ですると鋭く足が前に出てきますので、リードレックも前に出てきて、さばきの時もいい動きができますよっていうような感じになってますと。はい、こんな感じですね。次、足が後ろに流れるっていう動きはダメだよって言ってるのかな。はい、ちゃんと持ってこいねって言ってますね。はい、ずっとこの動き見ていってください。これをみんなコピーしてやってみて、でその時に、膝下が出る選手っていうのが多いと思うんですけど、膝下が出る選手は全然僕はいいと思うんですけど、膝下が出るにしてもいろいろな、アプローチの仕方があって、ダメな膝下の出方っていうのもあるので、それを多分説明してたのかなと思います。はい、これがダメなのかな。ダメ、なぜダメかっていうと、なんて言うんでしょう、足先くるぶしあたりというか、そこら辺を振り子にして先に足が前に出てしまってるので、膝下開いてる状態じゃないですか、この状態でも、先に足が上がりきる前に、足の、先端の方を振り子で使っていってしまうと、ダメかなと僕は思っていますので、この
ブーンってサッカーみたいに蹴って足を上げてくるっていうのは僕はあんまりおすすめしてないですね。こうやって蹴り出すっていうのはおすすめしてないです。膝下が開くにしてもこの開き方はダメですよっていうの、はい、こっちの開き方ならいいよっていうね、はい、しっかりと、ちょっと戻しましょうね。しっかりと先に吸って上がってきてます。ここまで上がってます。ここまでしっかり上がった上で設置するときに積極的に前に足を取りに行くっていうところで開き出して設置に持っていくっていうのは僕はいいのかなと思います。跳躍選手でも結構膝下開く選手は多いんですけど、よく見てもらうとしっかりと足が出た上でその後に開いてます。こうやってなのでしっかりと足が出た上で開くのは、膝下が開くにしても、僕は悪くないんじゃないかなと思います。この開き方、軌道の開き方というのはいいと思います。はい、そんな感じで多分言ってますね。これは何をしてるのかな。あ、しっかりと、ドリルで意識づけ、しっかりと、軸を作って乗り込むっていうのと、足をしっかり出して流れないようにさばいてくるっていう意識づけをやってますね。リード力が早く出る意識にもなると思います。これは何かな。あ、こうやって、つま先から入るとダメ、上から叩くといいよっていう動きを説明してますね。こう膝下、こんな極端になる人は多分少ないと思うんですけど、こっから、足が前に向かって設置しようとするとブレーキがかかりますね。つま先ついてブレーキかかっちゃうのでこれはダメですよ。この動きはダメなんで真上からしっかりと乗っていきましょう。下に下ろしていきましょう。実際は、走ってるのでこんな真下にはつかないんですけど、意識するときにこうやった真下につくような動きを、やってるっていうだけかなと思います。はい、僕はそうです。上から乗ると、つま先から、やるのはダメだよっていうような、上からしっかり乗せましょうっていうような感じで説明してますね。多分これ何かな。あ、後ろを大きく蹴り出したらダメだよ、ダメだよ、ハムにも負担かかるので、こっから、後ろを大きくこっちね蹴り出してしまうと、こっから前に持ってこようとしても足が全然出ないところから足が下に降りちゃうよっていう、説明をしてるかな。後ろの軌道が大きいと前に持ってくるのも時間かかってくるし、さっきまでと違って足が、ももがね地面と平行までしっかり90度平行まで、持ってこないとダメかとか知らないですけど、そこまで持ってこれないよっていうので、そこで、さばきのロスが出るよっていうような動きを説明してます。これ極端ですけどね、これを地面を蹴って後ろの軌道が大きくなってしまってから持っていこうとすると、ハムにもこの時にハムに、結構負担もかかりますし、足首をポンと蹴り出すことになるので、釣りやすい、ふくらはぎにも、負担がかかりやすいのでおすすめしないですね。ここから前に持ってこうとしても時間かかりますね。時間かかって足が出ないまま、開くっていうのが結構あると思うので、それはダメだよっていうのを説明しています。で、いいのは足をここまで、流れないことはないんですけど、意識としてやるときには、これぐらいまでしっかり90度というか平行まで持ってきた上でっていう、普通の速度で見ましょうか。こう早く持ってくる、流れないように持ってくる。で、膝下を、普通は、ロック皆さんした方がいいと思うんですけど、しっかりここまで持ってくる、そっから開くのは僕は OK だと思ってますので、なるべくここで皆様はロックするような意識をしながら、まあこれやったら家でもねその場で意識作りとしてできますので、ぜひおすすめしてます。これをすると足が流れにくくなって、で、さばきも良くなるんじゃないかなっていうふうに思ってます。はい、ここからは何してんのかな、わかんない。あ、しっかりと軌道確認して、あ、これはちょっと、ちょっとした、助走に近いような走りから踏み切りに持っていく前のさばきの動作、どんな動きをするといいよっていうような説明をしてますね。これは何かな、あれは練習やね。はい、この動きが、しっかり走ってきて踏み切り前のさばきにしても、上から叩いて、上から乗ってる、
上から乗って踏み切りっていうの状態でしっかりいけてますね。ちょっとゆっくりで見てみましょうか。これぐらいでさばき出す時にも上から、はい、上から足が降りてますね。しっかりと減速が少なく前に抜けれてますっていうような動きですね。次多分ダメな動きをすると思うので見てみてください。出てきて、はい、極端ですね、極端ですけどこんな感じです。踏み切り前のさばきの動作の時にこうやってつま先から極端ですけどついていって減速してますね。つま先が前について減速、止まって減速、減速。こんなさばきの人も結構ね、トップ選手ではあんま見ないんですけど、結構、飛べない選手で踏み切る前にこんな動きをしてさばけてるように思ってますけどつま先からついちゃって、減速してるというような選手も結構見受けられますので、ちょっと確認してみてください。こんな感じで、踏み切り前をつま先でついてしまうと減速してしまうので注意してください。極端ですけどね、こんなことをしてしまうとダメだよ。そんな感じの、あ、先頭に戻っちゃったね。そんな感じで、皆様、一度この動画を見ながら皆様の、動きを確認してさばきの練習するときにしっかり意識するのは上から叩くと、上から持ってくるバーンっていうような動きを、意識をしてみてください。なんでさばきの、ってどうやったらいいんですかっていうのは、どうやったら上手くなりますかっていうのはしっかり、後ろに足を流さないっていうのも、一つ大事ですし、しっかり前に足を持ってきてさばくっていう動作をするときに上から減速なくつけてるか、つま先から入って減速してないかというのが大事なので、まあ、この動画を見ながら、いいとこを盗んでいただければなっていうふうに思いますので、ちょっと久々に真面目な話をさせていただきましたので見てみて、これで勉強してみてください。全て僕の感覚としてお伝えしてますので合わなかったらその場でやめてください。はい、以上になります。ではさようなら。